厳選ニュース、海外の反応、国内の声をお届けします。財界要請に韓国が先に環境を作れと。韓国経済界、素材、部品の輸出規制を解除し、韓日首脳会談を早期に開くよう、富田駐韓日本大使に要請。動画の本編は、月額90円のメンバーシップに、ご参加いただいた方に、限定配信させていただきます。驚かれると思いますが、これが、当チャンネル存続の最も安全な方法だと見込み、皆様のご理解と応援をお願いします。1、YouTube の進み方。これは私の個人的な考えで、YouTube に確認したものではありません。まず、その点をご了解ください。近年、YouTube は広告収入が減少しています。いろいろな事情があるのですが、広告を減らす原因に一部の人たちの活動があります。その人たちは気に入らない動画を見つけては、主にその広告主に苦情、クレームを申し立てます。そうすると、広告主はうんざりとしつつ、YouTube に広告配信停止を要請します。広告主から要請されれば、YouTube は広告を停止します。言えば簡単ですが、システム作業は大変ですし、ここまでの人的作業も膨大です。それを私がメンバーシップで広告なしに設定すれば、YouTube への苦情、クレームは、ほぼ、なくなります。なくなるというより、一部の活動家たちの YouTube への苦情、クレームは、ほぼ、受け付けられなくなります。詳しくは、もっといろいろあるのですが、さまつなお話ですし、また、証拠は提示できません。2、メンバーシップとは、従来からあったシステムですが、最近になって、参加条件が大幅に緩和されました。YouTube が、商業活動する上で、広告主ではなく、視聴者様から、費用をいただくというふうに、収入の幅を広げたのです。私のチャンネルのように、ほぼすべての動画が広告規制の対象となるものは、YouTube から見ればお荷物です。従来のままだと、動画に何か瑕疵があれば、即刻チャンネル削除となります。ところが、メンバーシップであれば、YouTube に確実な収益が生まれます。なので、エログロナンセンスなど、本来の違反対象でない限り、活動家の苦情はブロックできるようになります。当チャンネルは月額90円ですが、私と YouTube の配分は7対3で、私が63円、YouTube が27円です。メンバーシップの最も安い設定が月額90円ですが、それより次に高い設定は190円です。そうすると、チャンネルを守る力は高まりますが、いろいろ考え、模索した上で、月額90円とさせていただきました。もちろん、いろいろ、理由があります。ただ、細かい話なので、省略させてください。3、絶対はありませんが。以上の通り、メンバーシップは、チャンネルを守りつつ、YouTube にも収益をもたらす。大変よくできた仕組みです。もちろん皆様に、費用をご負担いただくという厚かましいお願いが前提になります。また、こうすればチャンネルは安泰かといえばそうとも限りませんが、少しだけ安心できます。ご視聴いただく皆様には勝手に応援をお願いし、ご負担をおかけしますが、ご了解をお願いします。4、メンバーシップの特典。登録バッジやコメント用アイコンが使えるようになりますので、ぜひ、ご活用ください。私は、毎日、平均して10時間ほど、動画作成に携わっています。すべて、自分が作業し、外注は使っていません。ということで、大変、低い生産性ですが、毎日配信を目指して、頑張ります。
5、iPad、iPhone のご注意。なお、iPad、iPhone で、YouTube メンバーシップに、登録していただく場合、手順が難しくなっていますので、動画説明などに、参考動画の URL を記しています。その動画をご覧いただき、登録をお願いします。6、当チャンネルについて。当チャンネルは、内外の様々なニュースに対する国内、海外の反応をお知らせし、情報の共有を目指すものです。私は定年退職した元サラリーマンで、70歳の年金生活者です。女房と二人暮らしで、つつましく暮らしています。なので、動画作りは毎日充実した時間を過ごし、ボケを防止するためのものです。おかげさまで、毎日、さまざまなニュースに出会い、さまざまな視点で解明される事実に、たくさんの驚きがあります。興味のあるニュースを探し、皆さんと共有したい情報、ファクトがあるかどうか、それを見極めています。ただ、海外の反応で、皆様にご紹介できるレベルの、情報収集が難しくなっています。中国は、政府批判が禁じられ、厳しく監視されるため、ニュースへの反応が激減しました。韓国は、反日コメが 90%、新政府が 70% と偏りが大きく、感情的なものが大半です。なので、皆さんと、共有したいニュースは、国内コメのみのものもございます。どうぞ、ご容赦ください。これからも、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。今回の動画はいかがでしたか？この動画の情報や内容にご共感いただける方、今後の動画をご期待いただける方は、画面右下のグッドマークをクリックしていただきますようお願いします。また、一言でもコメントをいただけたら、ありがたく存じます。ただ、ヘイトとみなされる文言は YouTube からブロックされますのでご注意ください。最後にチャンネル登録と通知音をお願いします。チャンネル登録していただきますと登録済みの横にベルマークが表示されます。そのベルマークをクリックすると通知音になります。これでこのチャンネルが新しく動画投稿したとき、その情報がすぐにご連絡できます。どうぞよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。次の動画もぜひご覧ください。画面左はこのチャンネルでご覧いただきたい動画です。クリックしていただくとご覧いただけます。画面右はこのチャンネルの最新動画です。もし、ご視聴がまだでしたら、ぜひご覧ください。